ありがとうございます。田舎屋ケイシーの方で一席お付き合いをお願いいたします。ありがとうございます。私今回が落語初舞台でございまして、この田舎屋ケイシーという名前を引っ提げてやってきたわけなんですが、この講座名というものはですね、先輩から後輩に代々名付けられるものなんですね。で、私がなぜケイシーという名前になったかという話なんですが、皆さんポケットモンスターというゲームをご存知でしょうか。そのポケットモンスターにですね、ケイシーというポケモンがいるんですね。そのケイシーの顔がこれに似てるっていうことからケイシーって名付けてもらったんですね。こりゃいいわと思って気に入りましてですね、もう戸籍をこっちに変えてやろうかと思っているところなんですが、もうですね、そして落語初舞台ですので、落語を初めてやってみて感じたことが、普段は漫才でボケをやっているんですが、落語は本当にセリフが覚えられないんですね。漫才でいうと相方のセリフがあって自分のセリフがあって、相方のセリフをきっかけにして自分のセリフを思い出すことができるんですが、落語は完全に舞台上に一人ですから、なんだかセリフが覚えられなくてですね、もう本当に2つの意味でボケが始まっているなと感じているところなんですが、ボケが始まる前に病院に行きたいところですが、今回はそんなお医者さん、名医者が登場するお話でございます。すみません、名医者の先生はいらっしゃいますか。いいですよ、どうぞ入ってください。そこ椅子あるからね、はい、座って、はい、今日はどうしましたか。すみません、ちょっともう目がね、もううずいて痛くてしょうがないんです。そうなの、じゃあちょっと見ますからね、はい、ちょっと目開けますよ、はい。うわー、こりゃひどいね。なんでこんなになるまで放っておいたんだよ。これはね、もう早急に手術だよ。手術が必要だね。そんな悪いんですか。手術なんて怖いな。大丈夫だよ。手術で言ってもね、メスで切るようなもんじゃないから。じゃあこの器をね、ちょっと目の下に当てて。目の下に当てるよ。はい。これであれですか、汚れをなんていうんだ、落とすというか洗い流してくれるんですか。いや、目をくり抜くんだ。いや、だから大丈夫だ。目をくり抜いて洗浄液につけてまた戻すって簡単な作業、手術の作業だから大丈夫。じゃあ、行くぞ。はい、くり抜くから。行くぞ。はい、いけた。反対向くぞ。はい、オッケー。うわー、こりゃ汚いね。なんでこんなになるまで折っておいたんだ。ほら、ちょっと見てみなよ、この汚れ方。ほら、見てみなって。見てみなさいよ。先生、目はそっちにあるんです。ごめん。じゃあね、じゃあ目はせめてあんたの方をね、こうやって向けておこうか。先生大丈夫だ。じゃあ洗浄液をね、作るから。はい。じゃあね、1の袋をね、こうやってやってね、水を入れてね、で2の袋を入れてこれ混ぜるからね。これチーク菓子じゃないんですよ。チーク菓子大丈夫だ。混ぜるとね、ほら色変わって膨らんでくるから、チーク菓子じゃないんですから。チーク菓子ですよね。大丈夫。できたから、じゃあね、ここにね、はい、目をね入れるから。はい、そしてじゃあこれでね、しばらく置いておくから。もういいかな。じゃあね、ちょっと取り出してみよう。こりゃ綺麗になったよ。ほら、ツルツルだね。じゃあこれ目に戻すからね。はい、いくよ。こっちかな。入らないね、これ。膨らんじゃ、水吸って膨らんじゃったんだよね。じゃあ縁側で乾かしておきましょう。大丈夫ですよ。目というものはね、球体なんで、水分を吸ったとしてもそのまま膨らんで、膨張したとしてもその圧力が分散されてね、乾いてもまたそのままの形で戻りますから。全部嘘なんですけど、先生大丈夫なんですか。大丈夫なんですか、先生。大丈夫です。そろそろ乾いた頃ですからね。じゃあ目を戻しましょうか。目をね、戻そうかな。目を戻そうか。目を。患者君、君の目なくなった。先生なんでですか。
ほら縁側があるだろ。ほらその外に庭があってな、ほらそこに犬がいるんだ。ほらその犬がね、ほらもぐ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 してるだろ。見えないだろうけどもぐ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 してるんだよ。ほらあの犬が君の目食べちゃった。先生、大丈夫なんですか？大丈夫だ大丈夫だ。あの犬の目を君に入れる。そうすることによって大丈夫、目を、大丈夫、それで補えるから。でもそんなことしたら犬の目が見えなくなっちゃうじゃないですか。大丈夫だ、犬の目の中にはね、君の目が2個すでに入ってるだろう。春になると新芽が出ます。はいまあちょっとね、もう人様の目を勝手に食べようといく。これ綺麗な目だよ。これだったら入るね。じゃあ行くよ。いった反対向く。いったじゃあ、ゆっくり目を開けてごらん。先生、真っ暗で何も見えません。ごめん、逆向きだった。どうしよう。大丈夫だ。ひっくり返すだけだから、たこ焼きの要領でひっくり返すだけだから。いくよ。くるっと。くるっと。じゃあゆっくり目を開けてごらん。よう見えますわこれ。すごいよく見えます。ちょっとこれすごい。あんまり下を向かないように、目がまだ落っこちる可能性があるんでね、しばらくは上を向いて歩いてください。坂本九みたいですね。そうなんですか。ちょっとありがとうございます。経過観察でまた 2,3 日したら来てくださいね。じゃあさようなら。バイバイ。すみません。この前大丈夫ですか？この後変化はないですか？別に大丈夫です。もう悪くなる前よりもね、目がすごいよく見えるようになりました。よかったですね。別になんか特段変わったこととかそういうのないですか？変わったことといえばですね、なんか寝つきがすごいようになりました。なんか夜になったらもうグーって眠れるんですけど、ひとたびっていう音が鳴ったらもうすぐ起きるようになったんです。まあいいじゃないの。防犯にいいじゃない。他変わったことはないの？他変わったことといえば夜にね、すごい部屋の中が暗くてもこれがまたよう見えるんですわ。なんか暗視スコープつけたいうぐらいね、すごいよう見えるんです。いいじゃないの。物を取る時とか便利じゃないの。でも一個だけ困ったことがあるんです。何を困ったことがあるの？いいことだらけじゃないの。街歩いてて電信柱見たら片足上げちゃうんです。